T シャツ作ります。T シャツ作りたいって言ってて、ね、表はこんな要素にしようとしてて、あのこれおばわって書いてあるんですけど、わかりました。あで、これは部品です。で、裏側に、こういう状態にしたいと思ってるんですね、約。で、ここに、小川さんの字を入れたいんです。名前入れる。で、もうちょっと太いっていうか、力強いっていうか、そういうようなものにしたいなっていうのがあって。はい、それで、これに書けばいい？よ、これが練習用で、いきなり一発でいきます。あの、本当ですか？うん。そしたら、じゃあ練習いらないよ。本当ですか？いや、じゃあ、一応やりましょうか、一回。一発の方が、勢いが出るかもしれない。じゃあ一発でいきます。ちょっとでも、ただその筆ペンの感じだけ、これはあの中で、こっちは太めです。これインクかすれてきちゃうんだよ。そうでもない、押していただいて。すみません。あ、そういうこと。こっちは太いね。こっちは太いです。うんうん、太ない。じゃあ何枚か書けばいい。6枚あります。別にこんな綺麗な紙使う必要あるんじゃない。あ、こっちを綺麗にトレースしたいなと思ったので、そう、横書き横書きにしたいんですね。じゃあ小川さんちょっと待ってね。僕は書かれるつもりですか。小川純也だと思います。横に書くんですよ。じゃあ、あの、なんていうか、まあ、横書きでしょ。あの、なんていうか、その書くぞ、もう書くぞ。ちょっと2回目でいきますね。いくよ。はい、お願いします。もう一枚？でも何枚でも。どうかな。お、素晴らしいですね。いいと思います。いいと思う。日本を良くしたいお願いします。横書き？縦書き？どうします？でもあそこの旗は縦ですよね。どの旗？縦、そうすると縦、縦。一応、ちょっと、あの、2列でもいいです。うん。はい、お願いします。あ、2列いいね。筆に迷いがないでしょ。集中力したんですか。いや、小学校の時ね、もう、いやいや。で、行ってないのに行ったって嘘ついてね。でいい？小川淳也を本気で総理大臣にする一般市民の会。これなんか中学校の書き初め以来だね。こんな筆文字いっぱい書いたの。原価で販売中。まあ趣ありますよ。終了。うん、日本を良くしたい。小川淳也です。